こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ウィニングポスト9 2021、ライブ配信始めていきましょう。2010年10月、2週間をスタートです。ツイッチで配信を行っています。ツイッチアカウントフォロー、ぜひチャットコメントぜひお願いします。ツイッチマイアカウントプリーズフォロー&リポス、チャットコメントプリーズ、はい。アーカイブは2日後、15日21時頃から YouTube にアップロード予定です。ぜひ見てください。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。This live アーカイブアップロード My YouTube チャンネル2 days after My YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。旧ツイッターである X のアカウントを持っております。ぜひ見てください。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。 This Live Archive My YouTube チャンネル、ツイッター X My アカウント Please Follow リポスト&グッドボタン Please、はい。10月2週です。非常に凱旋門賞、天の iPod 出てまいります。天の iPod はこの年がおそらく最後の年だったんじゃないかな。最上位、本当かな。でも敵も強いかな。ああでもセントリコアスアビーとか有名だけど、ワークホースとかちょっとリップバンウィンクルはまあ強いかもしれないけど、ちょっと例年ほどは強くないかもしれないですね。頑張っていきましょう。ではネクストです。フォレショは魔の送り人登場、一番人気となっております。121、110を超える馬はおりません。センクリットキングダム、シーニックウィニングポスト9 2021。あ、申し訳ないです。ちょっとなんか落ちちゃいましたね。フォレショ天の送り人一番人気、レース行きましょう。パリロンシャン競馬場 G1 フォレショー芝 1400m です。こちらフランスのパリロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。無理の問題、これは遅れてしまいました。さあ前に行くのはどの馬か。スウォードフローレンス前に行きそうです。シリーフォーエバー、 さらにはカラフルテイスト14番カモジーページ、その後ろ先手を取ったのはスウォードフローレンス。
その外にハルシオンクレバー、その後ろからはスポークンクレーム、その隣にシーニックブラスト、その外からオープンブルーバード、その後ろにセイクリッドキングダム、内からはポリッシュシルキー、黒の帽子エルサンタフェ、その後ろ最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここでハルシオンクレバー先頭に変わりました。2番手はスウォードフローレンス、間を挟んでタモジーページ3番手。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか、日曜王者の争いだ。ここで先頭は天の送り人、残り 200m、 天の送り人さらに足を伸ばす。2番手はシーニックブラスト、天の送り人先頭だ。天の送り人勝ちましたね。2着はシーニックブラスト、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天の送り人、まさしく日本が世界に誇れる馬です。直行き安倍ユロンダンシロンシャン賞、カレンちゃん登場です。あと2番人気だ。1番人気はキングスネットネイティブ、まあレース行ってみましょう。パリロンシャン競馬場 G1 アベイユルドロンシャン賞芝 1000m 直線競馬です。ちょっと こちらフランスのパリロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。まずは先行争い、何が花に立つでしょうか。オーバースケートヘール前に行きそうです。リトルブリッジそれに続いています。さらにはパーティーフォールド、16番オナー&サミング、その後ろ先手を取ったのはリトルブリッジ、前はリトルブリッジベイテッドブレス。短距離戦ですね。カレンちゃんいい位置、果たして先頭を捉えるか。後続集団も追い上げにかかります。長い直線、ここからどうか。ここで先頭はソサエティロック。カレンちゃんどこだ。内だ。ソサエティロックこのまま振り切れるか。だがソサエティロックの伸びの方がいい。ソサエティロック先頭、2番手はカレンちゃん、ソサエティロックゴールイン。2着はカレンちゃん、3着にスポーティングプレミエール、勝ったのはソサエティロック、見事な勝利です。チェール・ラガルデール賞、型のツイッターです。一番人気ケイホース、ちなみに持ってますね。でも分からんな、大激戦と思われますね。人気に関係せずチャンスがありそうレースです。パリロンシャン競馬場 G1 ジャンリュック・ダガールデル賞芝 1400m です。こちらフランスのパリロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ティンホース、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してティンホース花に立ちます。その後ろからはエクスプレストワイニング、この馬も上がっていく構えです。さらにはマキシオス、15番グイネバズローレル、その後ろエクスプレストワイニング、先手を取りました。少し間が空いてグリーンネスエフィシオ、内からはアリーサルビア、その外にクイーンズチョイス、サラストジャカオ、そのうちに続いています。白の帽子オーロラスイーズ、その後ろその外からゲーニフィスファイル、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。さあ先頭は依然として5番エクスプレストワイニング、まだ粘っています。2番手はマキシオス、ティンホース、
3番手残りあと 400m。 さあ伸びてきたが届くのか。これ先頭変わりました。先頭はティンホース。残り 200m ゴードンロードバイロ差し切ってきた。ゴードンロードバイロ届かないな。2番手はティンホース。ゴードンロードバイロ1着、2着にはどうやらティンホース、3着にマキシオス。勝ったのはゴードンロードバイロ。見事な勝利です。オペラ賞アマノトゥルース2番人気か。プロシンサイドシンディがどうしても強そうなんで厳しい戦いをし合いそうですね。あとイルシブウェイウェル、ちょっとこれ1番人気はスイスターキープですが、このままだと負けてしまう。先行策ダイジェストです。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。イルシブウェーブどこにいるんだ。内からアスコットフジヤマ、アマノトゥルース、まだ後ろ。ここ嘘だ、前に行けなかったんだ。あと 200m アスコットフジヤマ、このまま振り切れるか。アスコットフジヤマ粘る、アスコットフジヤマ粘る。先頭はアスコットフジヤマ、ダメですね。2着は微妙です。勝ったのはアスコットフジヤマ、見事な勝利です。凱旋門賞天野アイポッドです。1番人気ですが、さあ日本から中山フェスタも出てきますね。これは激戦。アマノアイポッド135ありますが、リップバーンウィンクル136ある。誰見を言いますが、誰見よりワークオースやセントニコアスアビーの方が怖いレースです。さあ夢のホースマンが夢見るレース、夢のレース、凱旋門賞パリローシャン競馬場芝 2400m です。世界最高峰の舞台に各国を代表する超一流馬が集いました。今年も究極のメンバーによる至高の2分半を堪能しましょう。パリロンシャン競馬場 2400m 凱旋門賞まもなく発走です。スタートしました。アマノアイポッド好スタートを切りました。いいですね。勝つフラグが出来上がってきた。強くアマノアイポッド行きました。続いて前へ行くのはケープブランコ、さらにはリワイルディング、 G1 馬マスタリー、その後ろ先手を取ったのはケープブランコ、その後ろからはダーレミ、すぐ後ろにリップバンウィンクル、白の帽子フェーム&グローリー、その後ろワークフォース、この馬もこのグループ、そういうシンク、すぐ後ろ、その隣にユームザイ、3番手ですね。オーバーステートコメント、内からはスノーフェアリー、さらにはセントニコラスアビー、その後ろにフェイバーアルボラーダ、その外に中山フェスタ、しんがりからサラフィナ、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。各馬ロングトラックのコーナーに入ります。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。もう一度先頭から13番ケープブランコ、依然として先頭、並んで12番リワイルディング、好位置をキープしています。アマノアイポッド、そして大きく離れてマスタリー、この位置です。すぐ後ろにワークフォース、スノーフェアリー、それに続きます。その外からユームザイン、並んで G12 勝ダーレミ、その横にリップバンウィンクル、フェーム&グローリー、そのうちに続いています。ここでリワイルディング、さあ3番手虎視眈々と勝ちを狙っているが、オープンストレッチをめぐる攻防だ。ここで先頭変わりました。先頭はケープブランコ、外から追い出して先頭に踊り出た。あとはなんかもう広がっている。残り200メートルを通過して、押し切れるか。
勝てそう。ワークホースは勝した。勝された。1着2着にはどうやら天野アイポッド、勝ったのはワークホース。惜しい。見事な勝利です。南部杯ゼニアッタ登場です。一応一番人気ライバルになるのは、やっぱりエスポアルシティでしょう。バーミリアン、この辺りですね。レースいきましょう。盛岡競馬場 G1 南部杯だと 1600m です。こちら盛岡競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。さあ果たして何が行くでしょうか。エスポアルシティ前に行きそうです。続いてシグナルサーテン、エスポアルシティ先手を取りました。その外から凱旋ゲリラーメン、その隣にピクノサリーで、クラブは凱旋ゲリラーメンを出てきな。この位置です。ワイルドワンダーすぐ後ろ、白の帽子グロリアスノア、その後ろしんがりからアポリネアゼンダ、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から5番エスポアルシチ、依然として先頭、3馬身半ほどのリード、短期の逃げに持ち込みました。大きく離れました。凱旋ゲリラーメン、さあ先頭は凱旋ゲリラーメンが先頭を伺う。2番手は凱旋ゲリラーメン、間を挟んでシグナルサーテン、3番手さあ3番手上がってきた。ゼニアッタ、この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。先頭を伺う。先頭はエスポアルシチ、ゼニアッタ2番手、4コーナーをカーブして、さあこれからです。ここで先頭変わりました。先頭はゼニアッタ、後続とは3馬身以上、さらに突き放します。2番手はエスポアールシティ、ぶっちぎりです。圧倒的な強さを見せました。2着はエスポアールシティ、3着にバーミリアン、やはり中央の馬が強かった。勝ったのはゼニアッタ。サウジアラビアロイヤルカップ、クラブ馬ホエールキャプチャーと、凱旋ユニクロが出てきますが、凱旋ユニクロが7番人気か。1番人気東海トーン、オールワズワンとかですね。ダイジェスト、東京 G3 サウジアラビアロイヤルカップ、2歳芝 1600m です。さあいよいよ直線の攻防、リアローゼ先頭、しかし後続との差が縮まってきました。このまま踏ん張り切れるでしょうか。さあ先頭に立ったのはホエールキャプチャーか。残り 200m、 ホエールキャプチャー、さらに足を伸ばす。オールアズワン頑張れるか。ホエールキャプチャー、ホエールキャプチャーだ。ホエールキャプチャー先頭だ。やりましたね、ホエールキャプチャー。1着でゴール、2着はオールアズワン、見事に勝ちました。ホエールキャプチャー東海トーン完敗です。着外に沈みました。凱旋ユニクロは惨敗ですね。オパールステークス、これは飛ばしていきます。林道賞に天野蓮舫登場です。1番人気、さあ重賞ではちょっと厳しかったですが、ここではどうでしょうね。ダイジェスト、京都一勝クラス、 2歳一勝クラス、林道賞芝 1400m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。フロードラマ先頭、リードは1馬身から2馬身、オマージュピクシー2番手、手応えはどうか。あと 200m、 天野蓮舫追い上げてきた。天野蓮舫先頭ですね。2番手はフロードラマ、勝ちました。先頭は天野蓮舫、1着でゴール、2着はフロードラマ、3着に東海ガイド。これは桁外れの強さだ。天野蓮舫
リーンチャンネルカップです。クラブは凱旋ときっかけだが、4コーナーをカーブして、さあこれからです。凱旋ときっかけ、先頭外からドリームバレンチの頑張ってますが、ドリームバレンチの先頭を譲ってしまう。を引き離しにかかる。あと200メートル、ドリームバレンチの意地を見せる。残り100メートル、2番手はシルクフォーチュン。お、また巻き返した。粘り強いな。1着、2着は微妙です。勝ったのはドリームバレンチの。凱旋ときっかけ2着でした。さあ毎日王冠です。1番人気天野想定内、2番人気天野花盛りとなります。そしてクラブはキャプテントゥーレが3番人気。印は想定内の印がもうカッパギさんの置いて全部二重丸ですね。このまま行きましょう。マルカシェンクあたりも要注意ですが、ダイジェスト東京 G2 毎日王冠、芝1800メートルです。さあ直線に入りました。これからの勝負、キャプテントゥーレ先頭、前に迫る天の花盛り、先頭変わって天の花盛り、内からキャプテントゥーレ、残り200メートル天の花盛り、花盛りの方が先頭ですね。想定内は遅れた。2番手は天の想定いない天の花盛り、1着天の花盛り完勝、2着は天の想定いない、3着に昭和モダン。まずは前哨戦を制しました天の花盛り、ここは負けられません。本番の走りが今から期待できます。京都大商店天野ブログです。1番人気グリグリです。天野な天馬バトルは父天野一郎、母天野ロン負けとなっておりますが、クラブは当選上段が2番人気、他凱旋ワンセグラも出てきます。あとドリームジャーニーとか東方アランですね。ひとまずダイジェスト京都 G2京都大商店、芝2400メートルです。4コーナーをカーブして、さあこれからです。当選上段先頭、当選上段だ。残り200メートル、ちょっとこれは追いつかないのかな。来た、後ろはどうか、一気に天野ブログ、かわした、かわす天野ブログ、勝ちました。どうやら当選上段3着に後方アラン、これが G1 馬だ天野ブログ。たくさん出てますね。その中で、型のインサイトが新規デビューとなります。海外は5レース、そして秋華賞、型のポニョ、シオンステークスを取っている、で、天のそばにいるねも登場です。送り人10戦9勝なんだ。お、ポニョが一番人気。ポニョがダントツですね。一強ムード。ちょっと怖いんで一旦セーブします。あと2つ使えるですね、今月は。これ賞勝っ
った送り人を7勝であと1勝リーチかかりました。マイルチャンピオンシップで勝てば、いやマイルチャンピオンシップはないと思うよな。ちょっと待ってくださいね。ウィニングポスト、ですがちょっと距離適性が違いすぎる。まずは香港出しましょう。こっちでもいいんだよ。ダートか。じゃあここに出します。そしてここ削除しましょう。調子はなんか10月だったらもう一周出せそう。ああ本当はここに出したかったが、金車さんもいるから無理ですからね。ああやるとしたらここか。マニカトとダレークラシック、マニカトちょっと出してみるか。まあ取ればそれでもう OK ですからね。カレンちゃん惜しかったな。カレンちゃんまだ G1 取ってない。でも G1 に2着は初めてなのか。じゃあまあこれからですね、次は京阪杯の勝ちを狙っております。まあ、休んでから京阪杯かな。1400だから本当に短距離しか無理なんだ。方のツイッターは、まあ4着か。まあまだまだっていうところですがありますね。次はトースポ杯2歳ステークス。距離が不足してたかもね。まあ早めではあるんですけど、どうしようかな。メンバーが軽ければ出しても意味あるんだけどな。わからん。こことか不利って言われたらちょっとどうかなと思っちゃうな。ちなみに、なるほどね。まあでもここしかないもんな。まあ調子はともかく勝負はしましょう。アマノトゥルース、ジャパンカップか次。いや無理でしょう。まだローズステークス2着になってばだけなんだから、ひとまず休んだ方がいいけどな。次の競争は悩むな。11月1週としたら12月1週の後だと思うしな。ここでしょうね。あるとしても、でもエリーチョか。エリーチョは大丈夫やな。エリーチョ出てもいいかもな。頻繁限定はターコイズとかありますけどね。これ3歳馬だな、まだ。じゃあ出荷賞はでも出てもしゃあないしな。休まないとしゃあないしな。で、ゼニアッタか。これが、まあ、今年限りの引退だからな。休むとして、出てる。牝馬限定出てる。全部出てる。じゃあ海外行くしかない。冬ソナ？冬ソナじゃ足りないよな。ディスタフにはイナバウは。
これ芝だからちょっと距離が足りない。え、そうなって取ってるよな。じゃあ対決だ、行きましょう。花盛りは勝ちましたね。エリジョか、エリジョはちょっと微妙に距離が長い。これギリギリだもんな。でも、あ、出せるレースがない。こっちかな、サンチャリオとは違うわ。あ、でもこのクラスのレースだったらちょっと弱いんで、あえて、待って、勝負してみますか。もちろん一周放牧で。ん、10月5週かぶるとこある。これか、 JBC スマートファルコン。アンカツ、で、人狼賞は勝ちましたけど、うん、まあいいや。距離は万能中、万能中か。もうちょっと距離延長の方がいいような気がするけどな。ああ、ここのレースの方がいいかもしれない。仮にその後となったら、ここぐらいしかないですからね。万能中だったらこの辺の方が良さそうな気もするけど、でも、まあ、短距離戦なんですよね、万能中とか言いつつ。うん、ソネ騎手、ブログはしっかり勝ってくれましたね。ブログはもう引退が近いのかな。うん、ここはここに出しましょう。ラストレースです。で、イナバウアーは、イナバウアーは強い。あ、これで8勝なんだ。で、あともいけるか、BC ディスタフに出るんだろうな。と、これで OK。少しお待ちください。
はい、お待たせいたしました。あ、そうだ、椿か、状態はいいな。機動戦機はもう味方してるす。トルコも多分大丈夫。この辺はもうみんな満たしてるもんな。王権か、王権ぐらいだもんな、必要なのは。想定内はちょっと難しいしな。初音ミクか、あ、ない。春日は10勝上げてる。ニコニコは使ってみるか。お、賢さがエース。ちょっとセーブだけしといとこう。クイーンエリザベス2世え、チャレンジカップステークス、アマノアイフォン一番人気。108だから絶対的とは言えないな。先鋒はこのままでいいでしょう。先行有利です。レースいきましょう。キーンランド競馬場 G1 クイーンエリザベス2世チャレンジカップステークス、芝 1800m です。こちらアメリカのキーンランド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。アメリアストリーミング、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくアメリアストリーミング行きました。続いて前へ行くのはアマノアイフォン、さらにはステッピングヒル、9番アルキオーネホーネット、その後ろアメリアストリーミング先手を取りました。少し間が空いてシティトゥーシティ、カニビアーモレット、すぐ後ろマスクウィナー、それに続いています。その外からハーモニアス、黄色の帽子エミーハイネス、その後ろすぐ隣にコージーロージー、アメリアバーバラ、それに続きます。その隣にメフリングインテント、これに続くのがアルバニーシモン、最後方にルミナントミッドサマー、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。前の方からもう一度7番アメリアストリーミング、依然として先頭、リードは1馬身から2馬身、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。先頭は依然としてアメリアストリーミング、2番手はアマノアイフォン、これは絶好の手応え、間を挟んでシティトゥーシティ、3番手最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者意地のぶつかり合いだ。さあ先頭に立ったのはアマノアイフォン、後続とは3馬身以上、これは決まりか。残り 200m、 後続は遥か後方、後方から一気にルミナントミッドサマー、完璧です。圧倒的な強さを見せました。2着はルミナントミッドサマー、3着にコージーロージー、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。アマノアイフォン、まさしく日本が世界に誇れる馬です。はい、勝ってくれましたね、アマノアイフォン。これは初 G1 か。
ファーストレディーステークス天の椿一番人気です。120、まあ、椿もう達成してるんで、まあ、今年いっぱいですね。椿は計画では現役生活はレース行きましょう。キンランド競馬場 G1 ファーストレディーステークス芝 1600m 牝馬限定の G1 マイル戦です。こちらアメリカのキーンランド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。まずは先行争い、何が花に立つでしょうか。シーカーエナジー前に行きそうです。ノットアンユージュアル、それに続いています。さらにはシゼアタウン、13番リードバース、その後ろ先手を取ったのはジャーニークロフト。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。内からはカンタドスプリング、これに続いてディバインパレス、並んで栗色の馬体、オーティアスルーフ、黄色の帽子、天の椿、いい位置につけました。その外にキーナーバーガー、オレステスウルフ、その位置に続いています。その外からコメディパティ、ジレンマイベージョン、すぐ後ろ最後方にカバーグリック。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。ここでリードバース先頭に変わりました。2番手はシーカーエナジー、カンタドスプリング、3番手、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。最後の追い比べ、完全先頭へ、先頭は天の椿、リードは3マシン以上、この差が広がります。あと 200m、 これは完全にちぎれた。2番手はオーティアスルーフ、後続は圧倒ですね。天の椿すごい、天の椿ぶっちぎりです。2着はオーティアスルーフ、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天の椿、まさしく日本が世界に誇れる馬です。キザレベルアップです。トゥーラックハンデキャップ天のブルーレイです。一番人気ですが、しかし110台前半の上に110台の馬が多いので、ちょっと危ないな。これひとまずレースで見てみますか。コーフィールド競馬場 G1 トゥーラックハンデキャップ芝 1600m マイル戦です。こちらオーストラリアのコーフィールド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはファイティングカウント、綺麗なスタートを切りました。ママのスタートですね。ファイティングカウント先頭を伺います。グロリアサバンナ競りかけていきました。さらにはサビジハッシュ、13番イルーシブコーナー、その後ろファイティングカウント先手を取りました。ホリデイキーパー、それに続いています。すぐ後ろにルーザップカスケード、スタイル&トレール、それに続きます。ファストフリート、すぐ後ろハーバートカクテル、そのうちに続いています。その外からオーバーウィークス、緑の帽子、ルアートラ、さあ直線に入ってきた。あ、もうさらにはノンエア、何番手だ今。後ろから最終、いや結構後ろにいる馬群の中だ。さあ突っ込んでくれるか。まだ中にいる、全然。ここで残り 400m、 中を割ってきたかな。でも届くのか。あ、上がってきた。さあ先頭に躍り出るか。牛外側は伸びている、がかわした。なんとか勝ちました。ギリギリの勝利。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天のブルーレイ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。コーフィールドカップ王権ブルースリー登場です。頑張ってほしいな、勝ってほしい。
一番人気ですが、さあどうでしょう。ブルースリー128、110台半ばっていうとこでしょうかね。レース行きましょう。コーフィールド競馬場 G1 コーフィールドカップ芝 2400m です。こちらオーストラリアのコーフィールド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはホワイスオーバー、エレクトライメージ。この馬も好スタートを切りました。ダッシュよく飛び出してホワイスオーバー花に立ちます。その後ろからはエレクトライメージ、この馬も上がっていく構えです。もう一度先頭から見ていきましょう。グラッドテルト先手を取りました。その隣にグロリアデカンペオン、内からはトワイスオーバー、並んで11番サラストロッド、ハースクラック、すぐ後ろミッドデイ、そのうちに続いています。その外にエレクトライメージ、青の帽子オーケンブルースリー、いい位置につけました。赤の帽子ノークリフエクスポ、その後ろ。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。オーメリックアリアンス、この馬もこのグループ。その横にアンビシャスドラゴン、内からはディジオンデタ、 1000m を通過、少々スローペース。後方の馬は届くでしょうか。並んで連勝中のパーソナルヒル、すぐ後ろに東海トリック、並んで3番ストレートミラクル、しんがりからブレイブリベイユ。各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度見ていきましょう。混合ブラッドテルト依然として先頭。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。前はブラッドテルト、2番手はサラストロッド、グロリアデカンペオン、3番手オーケンブルースリー。さあここから伸びてこれるかどうかですね。ブルースリーで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はブラッドテルト、まだ持ったまんま少しずつ上がってきた。いや押し上げてるように上がってきたが、さあここから伸び合いだ。あしかし伸び合いで負けている。ミッドデイで負けている。厳しい。2番手はトワイスオーバー、3番手までか。強い強いミッドデイ圧勝ゴールイン。2着はトワイスオーバー、3着にオーケンブルースリー、勝ったのはミッドデイ、見事な勝利です。ジ・エベレスト金シャサの奇跡一番人気となります。132スパーキングドバラーヘイリスト、レース行きましょう。ロイヤルランドウィック競馬場 G1 G エベレスト芝 1200m です。ここオーストラリアのロイヤルランドウィック競馬場で行われるのは芝の世界最高賞金額を誇るビッグレース。さあスプリンターの頂点の座をかけてGエベレスト間もなく発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。さて何が行くのでしょうか。スタースパングルドバナー前に行きそうです。エレインシューズそれに続いています。さらにはフリーティングスプリット、 G1 馬ヘイリスト、その後ろ。先手を取ったのはスタースパングルドバナー、その外に JJ ザジェットプレーン、アスカンイブニング、それに続いています。並んで5番チャプターパースエイダー、すぐ隣にキャメロンアンセム、すぐ後ろにヘブンリープリメラ、金シャサの奇跡後ろからになりました。内からはスナークテイル、最後方にマーレ、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。いざ決着をつける時だ。スタースパングルドバナー先頭、外から金シャサの奇跡先頭、残り2さあ先頭に立った金シャサの奇跡、金シャサ余力は十分か。さらに引き離していきます。ぶっちぎった。2番手はヘイリスト、金シャサ、この馬で決まりか。金シャサの奇跡1着、2着はヘイリスト、3着にアスカンイブニング、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。金シャサの奇跡、まさしく日本が世界に誇れる馬です。ジンエベレスト連覇です。
さあ方のインサイトデビューとなりますが、ちょっと少しお待ちください。はい、お待たせいたしました。さあ方のインサイトです。父タイムパラドックス、母天のドレミとなっております。戦尺とかもいますが、ダイジェストいきましょう。東京二歳新馬戦ダート 1600m 方のインサイトメイクデビューです。4コーナーをカーブして先頭ですね。肩のインサイト先頭持ったまんま、リードは3馬身以上、この差が広がります。セイウンシャーク必死に追います。この差は大丈夫、持ったまんまです。残り 200m 後続はまだ後ろ、追い出しましたが先頭です。このまま押し切るか、全然ついてこれません。これは強い、完璧です。圧倒的な強さを見せました。2着はセイウンシャーク、これは桁外れの強さだ。肩のインサイトぶっちぎり勝利を飾りました。成長してくるヨシを残している、ちゃん面白いですね。府中牝馬ステークス肩のフェイト登場ですが、肩のフェイトは一番人気、クラブは凱旋オーブリーやテームプリキュアも出ております。肩のフェイトが3、まあこの印だったら勝てるんじゃないかな。あとアルゴセニョーラ、ザレマあたりもいますね。ダイジェストいきましょう。東京 G2 アイルランドトロフィー府中牝馬ステークス、牝馬限定芝 1800m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ここにいるんだ、外先頭、リードは1馬身から中だ。凱旋オーブリ足色は十分、凱旋オーブリもいいぞ。肩のフェイトまだ後ろ、でも懸命に前を追っています。残り 200m を通過して束を一気に打ち切ります。2番手は圧勝です。凱旋オーブリ肩のフェイト今ゴールイン、段違いの強さです。2着は凱旋オーブリ肩のフェイト、見事な勝利です。そうですね、でも1008か、距離適正がどうなんかっていうとこですが、非根幹はエリザベスではプラスになります。そして、秋華賞です。1番人気カタノポニョ、2番人気天のそばにいるねとなっておりますが、クラブバーは凱旋浅田真央だけか、サンティミリオン、まあ、これだったらポニョと天のそばにいるねの一騎打ちムードじゃないかな。牝馬三冠最後のレースとなります。3番人気サンティミリオン、4番人気凱旋浅田真央となりますね。他はレインボーダリアとかアプリコットフィズぐらいかな。アニメイトバイオとかもいるけどな。レース行きましょう。牝馬三冠、3歳牝馬三冠の最終レース G1 秋華賞京都競馬場芝 2000m で行われます。京都競馬場三歳牝馬による最後の大レース、夏を経てその再起に磨きをかけた乙女たちが集いました。 G1 秋華賞いよいよ発走です。さあ最後は大外枠のダスキータイムは
ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。好スタートを決めたのは片野小宮、オンザ東証。この馬も好スタートを切りました。先手を取ったのは予想通り片野小宮、さらにはレディーアルバローザ、5番凱旋浅田真央、その後ろ先手を取ったのはオンザ東証。この辺りで各馬第1コーナーに入っていきました。少し離れてアライブファニー続いています。その隣にアプリコットフィズ、天のそばにいる。前走に続いてここも連勝なるでしょうか。ダスキータイムは上がっていきました。これに続いてエルクライマックス、コンサートトラベル、そのうちに続いています。ラストサンセット、その前に進出、並んで16番、トナーシェーディ。これに続くのがサンテミリオン、内からは昇竜ムーン、黒の帽子レインボーダリア、その後ろ、その外からベルズトゥース。 1000m を通過、ややスローペースといったところか。これが後方の馬にどう影響するでしょうか。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。先頭は依然としてオンザトウショー、まだ粘っています。片野小宮、ほとんど差がありません。ダスキータイムは3番手。さあ片野小宮逃げ切れるか。後続も追い上げていきます。小宮がいいスピードですね。片野小宮離れてゴンザトウショー、さあいよいよ直線の攻防。片野小宮先頭、後続との差は3馬身以上。詰まってきたが、残り 200m を通過して、そばにいるねが来たが届かないだろう。片野ポニョが押し切りました。片野ポニョ完勝。2着は天のそばにいるね、3着にダスキータイモア。これが世界を制した実力だ、片野ポニョ。はい、ウィニングランです。ちょっとすいません、この週で終わりなんです。終わりにちょっとさっきPC が落ちた影響も含めて、ちょっとこの週で終わり、今回短いですが2週ですが終わりさせていただきたいと思います。10月の4週も多いな。お、天の椿。さあこれ菊花賞じゃないかな。菊花賞出てくる馬いたっけ。ビクタールピサダの一強ですね。iPhone が初 G1 なんですね。これ絆セーブ、早急にセーブ。一応ローテだけ、ローテを見直しだけチェック。とはいえ多分ここに出た馬って11月だからな。 iPhone は、2200は持たないんで無理です。なのであるとしても、ここトゥルースがいるんだよな。え、これ2歳馬じゃないの。距離はまあギリギリだな。出ません、エリザベスは。で、椿が2400はギリギリ持つんだけどな。だから基本的にはあんまり出たくないよな。12月ラストレースですね。マイル、あれマイル出てないんだ、どこも。じゃあ先行、利益ってことで登録しときましょう。で、ブルーレイちょっと疲れが気になるかな。ブルーレイは4勝目ですね。これでおっと、ブルーレイちょっとレース、いいワートですね。登録を変更しておきました。おかしいからな。オーケンブルースリーはこれで6勝目か。あ、でもコーフィールド取れなかったらちょっと痛いよな。
GC か、まあ行くしかないですね。キンシャサがジーベレストから BC ターフ28勝すごいな。でインサイトが勝ちました。強かったな。万能町、ん？万能町って2000に行けってことじゃないの？ツイッターと被るんだ。ああ竹豊か、乗せてみよう。ちなみにデビュー戦って何メートル？ダートか、この馬ダート馬か。インサイトここは出れないんで、あ海外これだったら普通にもうここかな。でできれば重賞出したいんだが、あ、ジュニアグランプリっていうのがあるんだ。じゃあここに出してみましょう。でフェイトが宇宙牝馬勝ちました。エリジョかな、やっぱりチャンピオンズ。あ、まあ確かにわかるけどエリジョの方がいい。あ、ポニョやそばにいるでも出てくるのか。まあでもこれだったら出ても面白いだろうな。でそばにいるねがどうかな。サンサイバーちょっとエリザベスは距離が長い。ローズ勝ってるけどマイル戦の方がいいよな。そう考えるとポニョはやっぱりここなんですよね。トゥルースとちょっと勝負しないといけないかな。 C 騎手を乗っけましょう。で送り人がホレショー勝ってくれました。あと1勝です。マニカとステークスに挑みます。そしてカレンちゃんは惜しかった。もうちょっとなんですけどね。スプリンターズ戦香港スプリントってあ、まあ金車差が出てるか。ここはここ行こう。カレンちゃん、あ、違う。当然竹豊か。距離は？で、方のツイッターです。あ、とりあえずでも休んでるか。休んでるんだよな。あれ？あ、ツイッター出られないんだこれ。そう考えるとまあまあいいか。トゥルースか、トゥルースでいいような気がする。トゥルースが2周放牧か。で、iPod は惜しかったけどマイル、いやマイルじゃないだろう。まあ空き店とかあるけど GC かな。
でもオーケンブルースリーにちょっと勝たせたいんで、ここ行きましょう。疲れはそんな溜まってないし、ゼニアッタが BC クラシック、花盛り、花盛り、ん、花盛りは有馬とか言ってますが、まあでも有馬でもいいかもな。ね、あ、これでいいのか。はい、ということでちょっと早めですが終わらせていただきたいと思います。はい、よろしければツイッチのアカウントフォローお願いします。YouTube もアーカイブアップロード予定です。おそらく2日後13日21時あ15日21時の予定になります。TwitterX のアカウントもございます。ぜひフォロー、リポスト、 リポスト、いいねお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。